しかしご6内しなし。ありがとうございます。特急上野行きです。次は船橋です。JR 線東武の南線はお乗り換えです。船橋の次は八幡に停車いたします。途中の海神、西船、東中山、国越には止まりません。お客様にお願いいたします。携帯電話はマナーモードに設定し、同順はご遠慮ください。優先席にしては混雑時には電源を切り替わりますように、お客様のご協力をお願いいたします。優先席を確保するようになります。ご前面のお客様やお体の不自由なお客様、妊娠中や乳幼児の連れのお客様がおいでになられましたら、お席を譲りいただきますようお客様のご協力をお願いいたします。左側です。JR 線東武の南線はお乗り換えです。お忘れ物のなさいませんようご注意ください。船橋の次は八幡に停車いたします。この後各駅停車の駅は13時3分です。